ちょっとなんだかよくわかんなくなっちゃった。つたはねでした。モノマネ披露のために練習してる？見してね、楽しみにしてんのよ、ずっと。外跳ねよき、やった。今度じゃライブでも外跳ねしよう。伸びてきて、なんか後ろが跳ねるから、跳ねるから全部跳ねちゃおうみたいな感じで外跳ねにしてみたの今日は。ごめんない。めっちゃ可愛い、ありがとう。昨日の渋谷のライブ楽しかったです。物販で直接話したら完全に語彙力消失してしまった。嬉しかったよ、おしゃべりしに来てくれて。また遊ぼうね。ありがとう。嬉しい、嬉しいでした。もちまる、もちまる。リス、お疲れ様、ありがとう。キラリ。もち、こんばんざい。あ、練習してんの？楽しみだな、それは。どっちが似てるかな。見せてね。楽しみにしてよ。そんな期待、めっちゃ期待してるから。待ってる。7月楽しみで、そう、なんと7月、7月は2本ワンマンライブをやります。すごくない？1ヶ月に2回もワンマンやんのすごってなった。1個は静岡と、もう1個は日本橋。楽しみ。はい、静岡の方は結構ライブハウスっぽい感じのやつで、日本橋はホールだね、大きいホール。どんな感じかな、楽しみ。みんないっぱい思い出作ろうね。もちもち。めちゃ前のチケットどう、あ、なんかコメント欄載ってたかも、なんか延期になったやつみたいなね。どうするんだろう、知らなかったからさ、それが延期になってるの知らなかったか。そうなんだと思って。どうなるんやろうか。ピエ。増加ワンマンの前の日、誕生日。めっちゃおめでとうだ。静岡のワンマン来てさ、みんなにお祝いしてもらいなよ。みんなにおめでとうしてもらえるよ。おめでとうだ。ということは7月、あれワンマン何日だっけ、日曜日だったっけな、曜日だけ覚えてるんだけど、何日だったか、18だったから17かな、お誕生日。気持ち、うまない。お、僕も誕生日。おわー、みんなお誕生日ハッピーバースデー。静岡なら車で行ける。お、おいで。静岡行くならハンバーグ食べたいよねって喋ってた。爽やかのハンバーグ。休み取らないと。そう、みんな開けといてね。こんばんもちもち。もちこんばんざい。日本橋三井、この間初めて行ったけど、これど室町の上とか、おしゃん、これど室町の上だっけ、いや、なんかおしゃんなところ。楽しみ。もちこに会開いてもらおう。もちこが開くの。ゆうちおはよう、ありがとう。もちまるもちまる。静岡ワンマン当日はめいさんの誕生日だったりする。え、なんと、それはみんな来ないと。みんな来ないとなやつだ。待ってるよ。爽やかなハンバーグ食べたいね。食べたい。静岡行くからハンバーグ食べたいけど、絶対そんな時間ないんだろうな。こんばんはです。こんばんは。ちょっとカバンを置いてくるから、待って。あ、今日はこんな感じの洋服。ちょっとなんかいちいちなやつ。鼻をつまんでほしい。鼻つまんだら角栓出てくるからやだ。こんばんざい。スッチ、あ、この人か。やだ、鼻つまんだら白い角栓出てきちゃう。毛穴が広がっちゃうよ。エッチ、そう、今日はエッチな格好だった。もう家出る時間に起きてるのに、こんなめんどくさいよくわかんない服着ちゃった。いつも寝る前に
前の次の日に着る服を決めるんだけど、今日はこれ真っ黒コーデ、新静岡駅に爽やかある、食べたい。でもなんかすごい並んでるんでしょ、爽やかって。わかんないけど、すごい何時間も並ぶみたいな、誰かが言ってた気がする。ありがとうございます、最高です。わー、どういたしましてかっこいいお洋服でしょ、こういうお洋服が好き。とうとうバイト先でもなんかいつも面白い服着てますねって言われた褒めてんのかわかんないけど、かいつも変わってる服着てるよねって言われた。あ、褒めてるということで。ライブ会場は静岡駅、すごい、都会、静岡駅、東京駅みたいな感じだよねきっと。都会だ、本番だい、もちもち。静岡に来てくれるね。そうだよ、静岡に行くんだよ、会いに来てね。静岡のなんてとこだったかちょっと忘れちゃったけど、静岡でワンマンライブ7月にやるからね、みんな開けといてね。と日本橋も来てほしい。あとはあれね、来月の新潟、みんな応募ありがとうございました。会える人楽しもうね。静岡駅は都内じゃないんだ。そうなのね。アリーさん、ハートありがとう。わーい。静岡も全員で行くよ。日本橋と静岡と全部みんな全員で行くのよ。そうか、くーちゃんのね、くーさんの、くーさんきっと嬉しい気持ちだと思う。てってれー、ありがとう。ナフ23分、23時25分、ありがとう。20分くらい、あと何分かわかんないけど。新潟、そう、新潟行くのよ、来月。本場の爽やかハンバーグ食べれるといいね。食べたい。そんな時間ないかもしれないけど、食べたいな。せっかく行くから。食べたい、食べたい。紫の髪色とともにロックなミュージシャンに見えます。ありがとうございます。ロック、ロックンロール、上越だから北陸新幹線で行く。どうなんだろう、私たちもどうやって行くのか知らないんだよねどうやって行くんだろうって思ってる。ドキドキ、ワクワク、ドキドキ。新潟と静岡と東京は行くかもしれない。わっ、それは嬉しい。はい。静岡の地でうまうま、そうだよ。ハンバーグ食べてうまうましないと。ハンバーグ、ハンバーグっていうか、あれだな、爽やかでハンバーグ食べるオフ会したいな。みんなでハンバーグ食べるの。ハンバーグ食べたいです。ハンバーグ。北陸？北陸新幹線で行くかな、わかんないけど、どうやって行くのか知らない。楽しみ。今日サッサさんにお餅もらったから、これ食べちゃおう。お餅だよって言われたみたらし餅、開けてみよう。じゃじゃーん、お腹すいた。わっ、お餅もちまるが餅を食べる。あ、ちょっと消毒しとこ。髪がラベンダー色、そう、この辺がすごいラベンダーっぽくなってきた。下はね全然色落ちしないんだけど、中とかはちょっとこの辺薄くなってきてる。ここら辺外側は結構ね紫、これまあ不思議な色してる。やっぱね、でも傷んでるね、なんか切れ毛がすごいどうしよう、本当にもう派手髪したらハゲちゃうかな。派手髪が好きなんだよな、難しい。これ食べちゃおう、アルコールしたから。いただきます。わ、めっちゃ
柔らかい。うん、みたらし味。うまうま。うん。またマウント取っちゃった。耳のあたりは緑色になりつつあるし、髪の色がお祭り騒ぎしてる。この辺がすごいよね、なんか。ここがなんでこんな青緑みたいな色なのかは、ちょっとよくわかんないんだけど。不思議。いろんな色があります。祭り騒ぎ。坊主にするしか、坊主はやだかな。坊主はやだ。髪の毛なくなっちゃったらちょっと悲しい気持ち。もちもちうまうま、もちもちうまうまだった。ごちそうさまでした。お餅は美味しい。みんなもお餅をたくさん食べてもちもちになってね。これ15分経った？出てた？誰か見た？まだ出てないかな、わかんない。全然いつもさ、ここ見ないで喋ってるから。で、誰か出たか知ってる？まだ出てないかな。ちょっと扇子置いてくる。全然見てなかったから、出てるのか出てないのかわかりません。よいしょ。本当に部屋が汚い。あ、あと少し、ありがとう。明日、そう、明日はちょっともちまるいませんが、ライブがバンダイジャパンは2本あって、1本目は新宿キースタジオでやります。で、2本目は新木場なんけスタジオコーストさんであるので、遊びに行ってね。めっちゃもうレッスン見てて、シンポジ確認してるの見せて、めっちゃどこの日行っても結構胸熱な感じだと思う。みんな行くべし、楽しんできてね。明日のキースタのやつは配信ライブもあるから、今るはアーカイブで見ようと思います。と、日本はちゃちゃさんが好きだからそれも見たい。さあ、配信ライブ夜中に見るぞって思ってる。あと2分くらい。ありがとう。こんばんは、好きです。やった、もちまるも好き。今日も可愛いぞ。うわー、おやすみなさい、寝ちゃった。好きと可愛いだけ言いに来てくれたの、ありがとう。やー、優しい、嬉しい嬉しいの気持ち。わー、明日からライブいないんだけど、少しみんな忘れないでね。忘れられそうで一番怖い。ぴゃー、本当に部屋が汚すぎて今どうしようの気持ち。なんかマスクがあちこちあって、これは使ったマスクなのか使ってないマスクなのか。あ、これは使ったマスクです。これは、あ、これも使ったマスク。お、顔だけでも出そうと？ありがとう、優しいね。あ、15分経った。140日。あ、キレがいいのにケーキ買ってくの忘れちゃった。でも昼間ケーキ食べた、コンビニのモンブラン。で、150日目にケーキ食べよ。美味しそうな匂いしたら使用済みだよ。シャイかね、女の子メイクするからだね。めっちゃこうやってファンデーションがつくんだよね、だからわかる。で、新品のやつは新品の入れ物に入れてくる。もちまるは布マスク派です。みんなはどっち使ってるんだろう。不織布マスクと布マスク。布マスクが楽ちんだな。あと5分、ありがとう。
明日何着よう。なんか明日も雨って感じ。明日明後日もずっと毎日雨ですよって感じだから、傘忘れずにね。手作りマスク？すごい。マスクも作れちゃうの？そりゃすごいな。めっちゃいいじゃん、マスク作れるの。教えてほしいな。仕事は不織布。なるほど。暑いよね、あの布じゃないや、紙のマスク蒸れちゃう。雨じゃなくて餅が降ればいいのに。そしたらたくさん餅食べられるね。太っちゃう。餅ってたくさん食べて太っちゃうな。餅わかる。なんか雨じゃなくてなんかキャンディーとか降ってきたらいいのになって思ってた。仕事は不織布、お出かけは不織布の上にウレタンで20。すごい、20だ。20絶対暑いよね、大変。なんかでも最近さ、なんかマスクの中にさ、なんか入れるやつみたいな硬いやつあるよね。持ってないけど気になってる。なんか効き目があるのかなって。もちもち。キャンディー当たると痛い。そっか。じゃあマシュマロで。チョコマシュマロがいいな。マシュマロ降ってきたら全部食べる。マシュマロって。確かにキャンディーは痛かったかもしれない。あんま考えてなかった。マシュマロにしよう。マシュマロと、なんだろう。クッキーも痛いよね。マシュマロとグミ。マシュマロに浮気した。でマシュマロのこともね大好き。チョコマシュマロが好き。中にチョコ入ってるやつ、あれ一生食べてられる。もぐもぐって。マシュマロとグミが降ってきたら最強。うまうま、もちもち。なんかでムニムニしてるものが好きなんだよね、食べ物。グミとかマシュマロもムニムニしてるじゃん。ムニムニしてるのが好き。ハリボー痛そう。確かにハリボー硬いからちょっと痛いかも。ハリボーうまうまだよね。マシュマロもう15年食べてない。本当にやば。食べた方がいいよ、美味しい。なんかココアとか冬はさ、ホットココア作ってそこに浮かべたりするの、めっちゃ美味しい。マシュマロが溶けてね、甘って感じなるからおすすめ。もちもちマシュマロください。マシュマロは独り占めするからあげない。美味しいものは独り占めしたいタイプ。おしゃれな食べ方で、なんかセットとかでね売ってたりするよ。なんだっけ、カルディとか行くとココアとマシュマロセットみたいなあった気がする。なんか浮かべる用のちょっと大きめのマシュマロとかもあったりするからね、ぜひ。まあ、まだこれから夏って感じなんだけど、冬はねマシュマロとココアでうまうまってなったら幸せ。つむちまたね、ありがとう。マシュマロ炙ってビスケットで挟む。あ、それも美味しい。バーベキューとかでやるやつ。マシュマロ美味しいよ。みんなお食べ。では。足軽ジャパンの持ち丸ゆきでした。ルームフォロー、ツイッターのフォロー、インスタのフォロー、TikTok のフォローお待ちしてまーす。明日からちょっとライブいませんが、配信は毎日あるので遊びに来てね。かわいいもちこおつでした。ありがとう。おやすみ。みんなおやすみなさい。今日も一日お疲れ様でした。それではバイバイ。明日のライブ楽しんできてね。バイバイ。あ、また野菜に来るよ。ありがとう。おやすみ。みんなおやすみ。バイバイ。ご飯食べます。おやすみなさい。もちまるでした。バイバイ。